結構時間空いたよね。前そう回です。が正月のやつや。お正月やりましたっけ今年。まあ撮ったんはクリスマスやけど。そっかそっか、そうでした、そうでした。元旦に公開したやつが、はいはい、公開したんが最後ですかね、うん、5ヶ月4ヶ月5ヶ月5ヶ月ですね、もう今年半分終わるよ。そうなんですよ、来月でもう今年半分終わるよ。僕来週誕生日なんで、ちょうど半年の境目、はいはい、誕生日なんですよ。ええちょっと待ってな、はい、シャグも来、え、じゃあ、あいつ12月か、あれチャイスさんって、はい、20日前後ぐらい、いえ、最後です、5月の31、一番最後です、はいはい、あれ、今来月って言った、来月が、だから月がちょうど終わるとこですね、うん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 、ちょうど31で次5月でちょうど半年になるとこで、ちなみにミニ6月15日、あ、そうなんですか。あ、じゃあ一緒の双子座ですね。じゃあそんな感じでいってみましょう。はい、クロミジックウェブチャンネルカラス雑談。この番組は達也とチャーシーがただ雑談していくだけのウェブラジオです。YouTube の、今まではクロミジック公式チャンネルでしたが、カラス雑談専用チャンネルを、はいはい、作りまして、そちらの方で随時また更新していきます。よろしくお願いします、はい、お願いします。作ったんですよ。作りました。もう一回一回消すのがあれやった。そうですね、はい、10日近く経つんかな、うん、今年の6サミットが、はい、終わってお疲れ様です。今年というか稀に見る大雨やったんじゃなかったでしたか。初めてですよね。自分が現役でプレイヤーの時からやけど、うんうん、自他ともに認めるぐらいスーパー晴れ男やねんけど。そうですね、うん、初めて降ったね雨が。いや、しかもなんか警報出てるレベルでしたね確か。いや僕ニュース見てこ、ね、お店で仕事しながらテレビ僕見れる環境なんですけど、うんうん、あれ大阪やばいなって思ってて、いつもね1週間ぐらい前から天気は気にしだすね、うん、毎年。そうですね、そうですね、ね、今年も見てたらあれ5月13日日曜日雨降らへんみたい。でも、うん、めちゃくちゃ自分で自信があるから、はいはいはい、絶対降らへんって思ってて、うんうん、降ってもまあ知れとるやろと、うん、これが前にずれるか翌日にずれるか、絶対とにかく13日だけは降らんって思ってた、うんうん、今までも、はい、ロクサミは降らんくて高野菜に雨が降ったっていうのは、ああなるほどなるほど、あったんよね。高野菜で土砂降りやったとか、うん、もう今年もそのパターンや思ってて、うん、大雨でしたよね。雷も鳴るぐらいの。いや、なんか僕よく天気図をアプリで見るんですけど、うん、大阪、ま、なんかほぼ赤かってめちゃめちゃ降ってるなと思って。もうな、特に前日なんか、はい、1日にあんな気象情報とかさ、うん、はいはい、せめて2時間とか1時間ずつぐらいでしか更新せんやん。そうですね、もう1時間の中で3回も4回も天気予報見るんやんか。でいろんな天気予報のサイトあるから、はいはい、このサイトやったら晴れとか言うてへんかなって言うわけないけど全部同じこと言うてへんけど、そんな占いじゃないんですよ。この天気予報のサイトやったら晴れとか言うてへんから、やっぱ 90% とか、あ、もうほぼほぼですね、そんぐらい勢いで、時間帯によっては100とか言うてとか、ね、あ、降水量が100ってあんのみたいな。ああ確率ですか、うん、確率か、もう絶対降るみたいな。ちなみにね、はい、自分の現役のラストツアーやっとった時に、はい、長崎回っとった時に、うん、長崎のライブの人、うん、長崎の翌日オフの日が、はいはい、降水確率が 90%80% か、うんうん、90%100% かなんかそんなんやった、はいはい、2日間とも晴れやって、へえすごい。そんぐらいもう晴れ男やと、もう自信があって、ああ降ったね、負けてしまいましたね。めちゃくちゃ降ったんで、もうものすごい雨男いたんでしょうね出演バンドの中に。でもただね、はいはい、チケットがものすごい売れてたんで、うん、前日の時点で、うん、去年余裕で越してて、へえ、これ最高新記録出てるやんって思ってたんね。
今年、まあ、これ P 入れても どっちでもええねんけど、はい、去年より1会場増やしたから、うん、ソールドの幅も150人ぐらい上げてんねん、うん、なるほどなるほど。で今年ソールドで設定してたよね。それには届いてへんかってまだ、うん、であと当日でどんだけ出るかって、うん、この雨の中、うん、刀剣買ってまでも、うん、来てもらえるような人がどんだけおんねんって思って、あ記録は更新するやろうけど、はいはい、ソールドはないやろうなって思ってた、うん、結果当日券が80枚近く出て80枚これほんと P 入れてもどっちもいいんだけど、はい、のソールドに対して、うん、枚やおおもうソールドじゃないですかそれは。いくら7会場8会場とはいえすごい数ですよ。7会場、うん、とんでもない数ですねそれは。からもうその数字聞いた瞬間も本部の中でもうわみたいなすごいな。でチャリティーの企画を、はいはい、今年3回目なんかな、うんうん、熊本の被災した人たちに向けたやつと保護動物のお世話をしているところへ向けたチャリティーの企画を毎年本部でやってるよね、はい、で1回目2回目までは、うん、もう俺がほぼほぼ呼んでるバンドやから、うんうん、もうできるだけいろんな会場に挨拶に行って、ほうほうほう、ありがとうね来てくれてみたいな、もうとにかくもうあっちこっちを回る、うんうん、3回目ぐらいからは、うん、もう本部の中で、うん、もう一日中チャリティー、はあ、でもう朝からずっと声出して、ああチャリティー缶バッジこちらですとか、そのロクサミの T シャツを買ったら売り上げから猫缶5缶を寄付みたいな、今年450缶ぐらい寄付した、へえすごいですね。もうそれを朝から晩までずっと声出して、で俺一回帰るの電車の中で夢の中でチャリティーの企画してる夢が去年かなんか違いましたっけ、義援金かなんかで義言いかけたかなんかめっちゃでかいありましたね、義言った瞬間に目覚めてそれぐらいもう夢に見るぐらいもうそんな今年ももうずっとチャリティーの、へえ。京都も雨すごかった、ちなみに僕いや5月13日あでもそこそこ降ってました、降ってた降ってました。俺本部から一歩も出てへんから、はいはい、外がどんぐらい雨がきついか、うん、分からんやんか、うん、ただ来る人がちょっとほら服濡れてたり、はいはいはい、ちょっと右手に傘持ってたりとか、うんうん、あ全然降ってんにやなって、一回だけチラッて表に出た時あって、うん、はいはい、そんな雨降ってんの思って見た時はパラッパラやって、うん、はいはいはい、別に降ってへんなって思っててんけど、はい、その後また来る人とかに、うん、表雨降ってますかって言ったら、いやもう土砂降りです、あやっぱきつかったね、だと思います、だって警報出るってよっぽどですよなんか雷とかもすごかった、うん、あそうなんですか、そんなひどかったんやって、あでも京都もまあちょっと僕も地下にいたんですけど、ゴロゴロちょっとぐらいは聞こえたかもしれないですけど、うんうんうん、でもなんかあの日確か大阪が一番ひどかったはずです、あそうなん、大阪奈良がひどかったんじゃないかな確か、確かそうなんですよ前ね、はい、それこそね2回目か3回目の時やったと思うんやけど、はいはい、茶石さんから、はい、ロクサミの前日に、はい、天気予報のスクショみたいなのが送られてきた、ああありましたありました、あれ確かね関西全部晴れ、そうそうそう、晴れマークしかなかったです、そうそうそう、曇りもなくでチャイさんが、はい、明日の近畿地方を完全勝利ですよっていう言い方で俺にその画像を送ってきたんや俺それがなんか自分的にめっちゃヒットしてて、その後自分で必ず天気予報が全部晴れマークやったらスクショしてツイッターに上げてて、明日のロクサミは近畿地方完全勝利ですそんぐらい晴れることばっかりやってんけどね、あ今年はちょっと雨にやられたのに過去最高同意、すごいですね、死に犬の数もめちゃくちゃ少なかった、うーん
ほとんどの人が来たという。へえ。会場もっと増やせたらどうですか。でもこっからが増やすのは怖いですよね。あんまりこんなん公で言うことちゃうけども人件費が尋常じゃない。そっかそっか、うん、もうセキュリティの会社からものすごい人派遣で呼んどるし。そうですよね。で制作を委託してるヘッドラインっていう会社からも、うん、ものすごい数で来てんねんか。そっかそっか。俺のとこまで回ってきひんのよ金が。全部もう消えていくと習慣でいろんなとこにもう持っていかれとるから。いやでも今はそういうの結構言った方が良かったりするじゃないですか。俺今月、今月あとこれでやっていかない。必殺仕事にいいじゃないですか。なんか分からんやろな今の人だね。あとフリーペーパーではいはいはい、アイビーっていうのを、うんうん、うちの会社で作って、あれビジュアル系のツイッターで見ててさっきね聞いて、うんうん、びっくりしました。あれも前からね、はい、やってみたいことの一つっていうか、うんうん、なんかそういう関西発信で、はい、関西バンドばっかりじゃないけど、うん、関西からで、はいはい、なんかこんなんがあったらええな。東京とかいっぱいあるんよ。でしょうね。いっぱいある。東京はね。で関西は一紙だけね、一個だけフリーペーパービジュアルの、はいはいはい、もう東京とかいっぱいあって関西一個だけかよみたいなのはもうずっとあった。なんかこう事務所のスタッフの子たちとかとそういう話して、うん、なんか作ろうかみたいなのでやる気だけでスタートして、採算取れるかどうかも考えずにやる気だけでスタートして、めっちゃくちゃもうそれが大変やってね、やっぱり制作は。もうゴールデンウィークももう朝からもう毎日てっぺん変わるか変わらんかぐらいまで事務所でみんなでやっとって、オンリーユーのライブがゴールデンウィークにあったから、はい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 、そこだけまあ事務所行かんかってんけど、うん、リハが終わって 3,4 時間ぐらい一回事務所戻ってもう一回やったりとか。ライブの日にですか。うん、でそのほら鳥やからさ、リハが一発目やから、はいはい、間が空くやんか。もうそこでもうその隙だけ一回事務所戻ってすごいな作業したり。はあ。もうギリギリ間に合って、もうロクサミの日に先行配布、うん、ああなるほどなるほど。もう今は全国あんのかな。へ、俺の地元の長崎にも。へえ、すごいじゃないですか。 B7 っていうライブハウス。はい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 、はい、見てみたいですね。見たことないんで今日持ってきたらよかったな。うちも置いてもうたらいいじゃないですか。あのね、紙の分厚さ、その紙のにはめっちゃくちゃお金かけて、へ、今あるフリーペーパーの中で、うん、作りだけは一番金かかってるようにしようと思って、ものすごい分厚い紙で作って、これがもう作るのにお金かかりすぎて今日お金の話ですね。お金週間ですね今日。でまあなんかそんな感じだったかな、はいね、なんかチャーシさんさ、はいはいはい、前回か前々回ぐらいで、はい、CD 出すみたいな、はいはい、今日あ、そうですそうです、さっき聞かせてもらって、そうなんです、出てます、1曲だけかけてもらう。そうなんですよ。ただもうジャンル全然違うからこれ参ったなと思うんですけどね。なんかこんな小生がやっとったんで申し訳ないですけども。じゃあ曲タイトルお願いします。はい、僕やってるバンドで、漢字で裏の町と書いてね、ウランチョと読むバンドでございます、うん、聞いてください。ブラックステージです、どうぞ。アジアの精神が常に温存。
はい、聞いていただきました。はい、これなんか斬新というかその雑談でこの感じ流れるの新鮮やな。ビジュアル系以外流したの初めてじゃないですか。前もオンリーユー流してますね。前も聞いたけど、はいはい、この8曲のドラム撮るのにどれぐらいで撮ったの。はい、約6時間です、1日で。うーん、すごいね。そうですね、1曲何テイクずつぐらいで撮ってった。大体 2テイク3テイクまで。相当じゃ個人練習入った、事前に。個人というよりバンドでがっつり入りました。ずっともうあのメトロノームをずっと回して、ずっと延々繰り返し繰り返し。いや、 これさっきバーって一通り聞かせてもらって、はいはい、これがなんか一番なんかこう耳に入ってかっこいいなって。 ありがとうございます。一応 Amazon とかでも買えますもう一回バンド名とこの CD のタイトルは、表裏の裏に町って書いて、ウランチョ、でこのアルバムタイトルがジコンって読みます。すごい難しい字なんですけど。うーん、なんていう意味、ジコンはただいまとか帰ってくるかなんかそんな意味やったと思います。これライブとか遠征とか最近はどうなん、一応4月にレコ発しまして、うん、京都でそこらですっていうところでやって、うん、6月来月ですね、うん、名古屋のデイトライブ。あ、じゃあまだ遠征はこれから。これからです。でももう年内スケジュールほぼほぼ決まっててえもうさ、はい、声明になった。声明の声明です。2年、あ、2年前から声明です。あ、そうそう、6月名古屋、8月東京、うんうん、9月また京都、10月が岐阜と滋賀、で11月も滋賀予定で、12月に京都またやって。この間オンリーユー9ヶ月ぶりにライブやった9ヶ月ぶりあれはないの。じゃあ、なんですか、声優アイドルさんの方の活動 は、ね、ちょっと今年まだ行ってないと思うんですよ。もう今結構バンドに比重いってるじゃん。そう、それもありますね。バンドもですし、あと僕の今年の目標、やったこ今までやったことないことをするっていうのが今年目標にしてて、うんうんうん、あの年末のラジオで、うん、なんか2017年振り返ってみればいまいちだったってお互いに、ね、うん、あ、言ってた、言ってました。 はい、なので今年はちょっと違うことをやろうっていうの、うん、まずもういっぱい目標達成してるんですけど、うん、まず2月、うん、今までで初めてあの即興バンド、即興演奏バンドに参加してライブをする、うん、何も決まりごとないんですよ、うん、でギターもベースも何やるかとか言わないんですよ、うん、突然出番が来たらステージに立ってセッティングして誰かしらから始まるものに対して音合わせていくっていう、で引き出しがないとでけへん。そうなんですね。それをやって結構それが好評を得させてもらって面白かったんです。インストボーカルなし、ボーカル、まあちょっと叫び的な感じでボーカルがやるだけなんですけど、それが2月で、2月でしょ。3月ね、3月何したかな。3月は特になかったのかな。あ、3月はあの CD をそれこそ制作するのに、はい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 、レーベルを立ち上げたり、うん、流通業者さんとやり取りしたり、うん、初めての、うん、クローミュージック様様だったことがすごく実感できる3月でしたねこんなにも CD 出すのは大変なのかと、うんうん、作るのは、うん、もう身をもってボロボロになりました、体験して、うん、で4月、うん、今年引退される安室奈美恵さんのライブ。どこ行ったの。大阪ドーム、京セラドームです。そうだった。ね、あの雑談でもちょっとちらっと言ってたんですけど、それが4月やって、うんうんうん、土平日水曜日に行ったんですけど、うんうん、もう京セラドーム超満でした、うん、満杯でした。そうやな、圧巻でした。素晴らしかったです。本当に MC ないの。なかったです。本当にないです。だから今回引退だからっていうのでか分かるんですけど、最後だけ2分ほどのトークが入っただけで、挨拶み、挨拶、うん、お礼と、うん、一切ないです。え、それはもう曲を歌ってるだけ。歌って踊って、その代わりも煽りみたいなもないの。ほぼなかったですね。すげえ。で、まあ、1曲終わったら、うん、まあ、ちょっとほんまに1分ぐらい他のバックダンサーのショータイムですぐ衣装チェンジで、すぐまた2曲目みたいな、でまたすぐ衣装チェンジ3曲目すぐ、あんまり連続でやるのは後半ぐらいで、前半はもう衣装チェンジ、みんな手上げてとかそんなもんない。 ないです。神手にモッシュとか なかったですね。頭振れこの野郎とかなかったです、ね、この野郎はビジュアル系も言わないですね。じゃあ歌の歌詞を歌うだけ、うん、はい、そうですね、まあ、あとは踊りと、うんうん、でやっぱり大きいとこだから僕ら耳超えてしまってるから、
ほんまに歌ってんのかなってちょっと一瞬思う時あるじゃないですか、ああいう大きいとことかでやると歌ってるやろ。あの3回ほどは一瞬微妙にピッチ外れるなっていうとこあったんで、うん、でもほぼほぼ CD みたいでした、うん、もうほんまに、うん、もう洗礼されてるんだなと思って、そうそう、それ見に行ったんや。それ見に行って4月、うんうん、もうと今月は、今月5月は、うん、初めの方に今あの将棋の名人戦っていうのが今ちょうど7番勝負やってまして、急に変わるそれ の, あの現地でいわゆる解説をするんですね、うん、こういう大きい、うん、あの将棋盤を使って、うん、プロの棋士たちが、うん、この指し手はこうでこうでとかいうそ の,、うん、の, あのやった反応を生で見、奈良県でちょうどあったんで、うん、生で見るっていうのを行きました。約4時間半あったんですけど、今ってやっぱり将棋ブームみたいなのある？ブームなんまたぶり返してるんじゃないですかね、うん、一時の藤井ブームからまた今第2期藤井ブームみたいになってしまってるんで、うん、じゃあもう今年絶好調。そうですね、でも6月何かあるかなって言われたらちょっと難しいんですけど、でも12年ぶりに名古屋ライブです、うん、まあだから初めてではないんですけど、うん、でも勘定したら約12年、うん、おそらく前に出たのは、うん、名古屋ホリデー最後名古屋ライブは多分あれクワトロかな、まあでもそこら辺そこですね、うんうんうん、多分ね名古屋クワトロに近い場所です、うん、ダイヤモンドホールの向かいなんですよ。なんて箱、デートライブ、はいはいはい、確かなあの向かい合わせでした。たまにビジュアル系やってるよ、その箱聞いたことあるから。あ、そうなんですか、うん、へえ、もうゴリゴリのパン、今回パンクススキンズでやりますけども、うんうん、なんなんものすごい潤ってるやん。いやだからもう去年も心が去年も取り返すかのように、なんかね、はい、俺ほんとね、まあ、自分の好きなことを仕事でやってるから、はいはい、ストレスとかは感じひんねんけど、はい、なんかねゴールデンウィークも全部アイビーのことやっとったよ、ね、ああなるほど、アイビーとまあ6歳目のことと、うん、でアイビーがある程度終わったら、うん、もう今度6歳目のことずっとやっとって、うん、いやさええー、ねんで、はいはいはい、好きなことやっとんからどうなんやろうなどうなんかこういやでも雑誌を作るってそのフリーペーパーですけど、まあ、やりたかったことやでですし、ね、新しいことじゃないですか、まあ、いやさが全然ええねん、多分休むんが好きじゃないんやろうなって思うねんけど、でもどうなんやろうなって、たまーになあのバンドマンとかでも一年中ゴールデンウィークみたいなやつとかもおんねんけどそれは俺はちょっと自分は嫌やねんけど一年中ゴールデンウィーク一年中正月みたいなやつがおるやん。そうですね、たまに言いますよね、うん、どうやってこの人生きてんだろうなって人さあもう俺は全然そこは目指してへんからええねんけど、こないだ第一世代の集まりの時に、はいはいはい、ちょっとそういう話が出て、うん、5月の2日だったかな、はいはい、前日からうちのバンドと一緒に東京行って、うん、で東京のライブ終わって、うん、で夜にその帯会の集まりが決まっとったから、うん、ライブが終わったらもう俺すぐ新幹線になって京都帰ってきたんや。ほうでみんなと集まってその飲んどったんやタフですねで東京から帰ってきてるからちょっと遅れて、はいはいはい、でみんなには事情を言ってたんね、うんうん、合流した瞬間に、うん、忙しそうですね相変わらず、うん、みたいに言われて、でいや実は今ちょっとこうフリーペーパーとかも作っててとかなんかそんな話してた、うん、ほんならあの一人のやつが、はい、今度なんかスカイダイビングしに行くって、わーいいっすね、僕もやってみたいんですよ、うん、スカイダイビング。俺もうそれ聞いてさ、はい、俺スカイダイビングよりもスキューバーダイビングやりたいよね。あそうなんですか。で俺はスキューバーがやりたいねっていう話したら、今度別のやつが、うん、スキューバー誰々くんが今そういうのやっとんでって言って、その授業みたいなのがね、俺の共通の先輩やねんけど、はあはあ、やっとんで今って言って、そうなんやって思って、うん、そんなんね、うん、お金も時間もね、うん、作ろうまた作れるやん、うん、そうですね、1日ぐらい。そうですね、なんかそれをせえへん自分のなんかこうしょっぱさ、器の小ささなんでそんな下げていくんですか、タッパの低さでもそれをね、何か仕事に生きると思っていけばいいんですよ。そのオフやと思わないんです、僕全部そう思って今年やってるんですよ。安室奈美恵のライブも自分の何かきっかけになると、
で将棋にしても何かきっかけになると。いや本当そうですよ。あ、7月はでも久しぶりに声優さんの絡みのやつでミュージカル行きますよ。あれなんかすごい興味ゼロだって、ちなみにね、はい、ライブは俺めっちゃ見に行くねんって。でもなんかほらエンターテインメントの仕事してるからさ、うん、もっと幅広くいろんなもん体感したいやん。からライブ見に行くのと映画館に映画見に行くっていうのは、うん、あんねんけど、うん、あと何があんねんって言われたらね、最後の曲あげようかな。はい、もうねこの曲を久しぶりにね、ほいほい、もう好きやったんですけどね、はい、ロマンシングサガから、はい、桃色学園デビュー、どうぞ。聞いていただきました、はい、もうロマサガがちょうど今ぐらいやない、うん、解散して5月の末ぐらいやったろラストライブが。ロマサガねラストライブ、うん、僕の誕生日でした。あ、そうや、ほんまや、誕生日でした。誕生日に撮影化してもうて、うん、そうです、あの時顔面ケーキあったよ、ふーちゃんに顔面ケーキやあそれこそあれ人生初体験ですよ顔面ケーキあれ3年前、はい、3年ですか、まあね、そんな感じですか、ね、はい、お知らせありますか。お知らせはまあライブ告知ぐらいしかないですね、うん、一応言うとこうか6月23日、うん、名古屋デートライブ、うん、8月25日、うん、東京の中野ムーンステップ、うん、9月22日京都ソプラです、うん、10月13だったかな、うん、岐阜キャスパー、うん、10月20、うん、滋賀の森山ブルー、うん、12月1日京都ソプラです。チャイさんの見た目がどんなんかわからん人多いと思うんですけど、ちょっと小柄で赤髪やったりピンク髪やオレンジ髪っぽい人なんですけども、これ毎回言ってますけど、ライブ会場もしもしも行ったとして、はい、そういう方見つけて雑談聞いてきましたといえば、ドリンクいっぱい無料で提供していただけに誰も来ないですね。2年ぐらい言い続けてるんですけど、雑談のあっちのアカウント変えてライブ告知しましょうかねいやあれしていいものかどうか迷うんですよちょっとやってみます今度事務所は、7月の13日金曜日京都ミュースでまた祇園祭り、あ、うちが毎年やってる。なるほど。もう去年20周年でね、もう派手にやって、うん、今年はそんなあまりいっぱいはそうなんですか、まあ、よかったら7月13日京都ミュースはい、よろしくお願いします。次回7月8月ぐらいできたですね、暑くなってきたぐらいに、うん、はい、やります。じゃあ
何だったっけ締め、お相手はあ、そうだ、すいません久しぶりだと忘れて、はい、じゃあ、お相手はチャーシと達也でした。さよなら。